いらっしゃいませ。ご来店ありがとうございます。喫茶店大好き芸人の関アラモードと申します。お願いいたします。ありがとうございます。僕は年間200店舗は喫茶店を巡るほど喫茶店巡りが大好きなんです。そんな僕が今日は皆様にですね、実在するいろんな喫茶店のメニュー表のお写真をこちら僕スマートフォンで実際お撮りしてまいりました。ご紹介していきたいと思います。こんなね、喫茶店の楽しみ方もあるんだなという具合でご覧いただきたいと思います。お付き合いください。まず先日なんですが、とあるですね、喫茶店でコーヒーのメニュー表を見つけまして、そちらをご覧いただきたいんですけども、ホットコーヒーってあるんですけど、なんかね、寒そうなんですよ。ブルブル震えてましたね。温度感伝わりますね。こんな具合にいろんなお写真ご覧いただきますね。続いても手書きのメニュー表ですけれども、こちらはですね、紅茶専門店のメニュー表ですね。丁寧な文字がびっしりとございます。大変よろしいです。全然いいんですけど、ただすみません、一番下のとこがシャスミンちょっとお疲れだったんですよ、ね、よろしいですけどもね。続いてもまた手書きのメニュー表ですけれども、これはミックスジュースいちごジュースってなってます。急に格闘家が出てきましたよ。ジュースって感じでね、よろしいですね、はい、続いてもまた手書きで、これも本当全然ですけど、すいません、これはもう二足サービス、もう二足、すいません、でこれもう二足サービス、サソドセット全然いいんですけどね、すいませんね。さあさあ、どんどん参りましょう。続いてはですね、はい、こちらですね、はい、おはようございます、モーニングセット、どうぞ。またね、朝らしいメニュー表ですね。9時から11時、これは何の間違いもないですね、全く言ったって普通の文章、メニュー表でございます。字も綺麗です。ただ、このお店、10時からなんですよ。幻の1時間が。で、土曜日にいたって、11時から。土曜だけ開店した瞬間、モーニングはラストオーダーみたいな、せわしなお店ですね、という具合で、最後にですね、イラスト付きのメニュー表を1枚ご覧いただいて終わりにしたいと思います。こちらですね、はい、ミキサーかけましたじゃないと成立しないですよね。ミキサーそういうことか。皆さんもぜひですね、喫茶店行ったらメニュー表を注目してご覧になってみてください。またのご利用お待ちしております。ありがとうございました。